朝はだいたい9時半から11時半過ぎまで練習を行って、そこから昼食をとって、2時過ぎから始めて5時まで練習を行っています。あえて自分を厳しいところに、置いて、自分のスキルアップにつなげれるかなと思ったんで、岐阜を選びました。他府県からいろんなメンバーが集まってるんで、すごいいい刺激になってスキルアップできたかなと思います。チームとしての目標もそうなんですけど、自分としての目標もやっぱりインカレを目指して今必死で練習しているので、本番の試合で出し切るっていうことが今の目標です。いい意味で上級生も下級生も話しやすい、チーム内での、団結力が多分他のチームよりもすごい強いと思います。本当にかなり運動量確保できたし、普段よりも朝昼晩と共にしたっていうのもあるので、全体的には、いい合宿になったかなとは思います。春リーグの時点で相手から点を取られる得点数はかなり抑えられてたんですけど、得点が取れなかったんですよ。オフェンス力が課題になってきているので、かなり意識してはいます。向上心を持って取り組める、熱い学生が来てくれれば、もっともっと翔太君良くなるかなと思うので、そういう学生が来てくれれば嬉しく思います。